はい、こんにちは、レトスノーノです。9月25日の3問に入る前に、本日も過去の合格者からいただいたアドバイスを共有させていただきます。本日は、模試っていうのは本試験と思って挑めということです。時間配分は考えていますか？どの科目から解きますか？マークシートは1問ずつ塗りつぶしますか？項目ごと塗りつぶしますか？それとも全問回答した後にまとめて塗りつぶしますか？想定できるものはすべてシミュレーションしておいた方がいいです。私としては権利関係から解くのはお勧めしません。権利関係以外で得意な科目から着手することをお勧めします。そして時間配分は下記をよかったら参考にしてみてください。問1から問14の権利関係で40分。問15から問22。この法令上の制限で15分。問23から問25。税その他の部分ですね。5分。問26から問45の宅建業法で40分。問46から問50の5問免除部分で10分。そして見直し10分。これで120分になります。そして模擬試験の後は結果は気にしすぎないこと。20点台だろうが、10点台だろうが関係ありません。大切なのは点数ではなくて、どこが弱いのかという自分の弱点を発見することです。模試で間違ったテーマをしっかり復習して、弱点を克服しましょう。受験される方、皆さんの合格を祈っています。頑張ってください。というようなアドバイスです。まあ、どの科目から解くのか、まあ、時間配分どうするのかについては、まあ、人それぞれなので、先ほどの内容は、まあ、参考程度でいいと思います。私の場合は、権利関係から解いていきました。また、解く時間配分についても、権利関係は1問2分、それ以外は1分半。これでだいたい50問すべて解くのに90分弱ですね、80分台で解くんですよ。それぐらいのペースで模試は解いてました。ただ、模試で90分以内で解けたとしても、本試験ではそんなに早く実は解けないんですよ。おそらくそれでも100分超える、105分とか、それぐらいやっぱかかっちゃうんですよね。で、これっていうのはやはり模試と本試験の違いなんですよ。本試験ってやはり、緊張するんですね。模試とは違った緊張感ってやっぱあるんですよ。そういったものを加味すると、模擬試験で110分とかかかっていたら、おそらく本試験では110分では解けずに120分超えてしまいます。だから、模試では100分以内で解くことを一つの目標にした方がいいんじゃないのかなと思います。あと、マークをいつ塗りつぶすかなんですけども、一問一問やってるとこれ時間かかっちゃうんで、まあ、まとめてやった方がいいと思います。例えば5問まとめるとか、10問まとめるとか、あと分野ごとにまとめていくとか。まあ、これも人それぞれなので、模試を使いながら、どれが一番やりやすいかっていうのを試してみて、やりやすい方法でやっていった方がいいと思います。一問解いて一問マーク。一問解いて一問マーク。これだとですね、時間かかっちゃうので、これはやめた方がいいです。ある程度まとめてマークはしていきましょう。それでは本日の3問に入っていきます。抵当権を設定している不動産が賃貸されている場合において、債務者の債務不履行があったとき、抵当権者は賃料に物上代位することができる、丸か×かという問題です。考えたい方は動画一旦ストップしていただいて、この動画の下の概要欄から問題文ご確認ください。答えは、これ丸ですね。この問題は物上代位についての基本事項になります。で、ちょっといきなりなんですけれども、あなたは勉強中何を意識して勉強していますでしょうか。物上代位の解説動画を具体例として、意識すべきことをお伝えします。で、今回のこの物上代位の問題についての、解説にもなってますので、そちらをぜひご確認ください。で、動画については、こちら右上のお知らせボタン、また、この動画が終わった後にですね、最後の部分で動画の URL を出しておきますので、そちらからご確認ください。で、続いてです。高県知事免許を持った宅建業者 A が、営業保証金を金銭のみで供託している場合、免許替えにより、主たる事務所の最寄りの供託所が変更したとき、A は遅滞なく変更前の供託所に対し、変更後の供託所への営業保証金の保管替えを請求しなければならない、丸か×かという問題です。これは丸ですね。まず、金銭のみで供託していて、まあ、免許替えによって、供託所が変わると、まあ、言った場合、保管替えをするんですよね。で、この保管替えっていうのはどうやってやるかっていうと、この変更前の供託所に請求するんですよ。保管替えの請求するんですね。で、どんな請求するかっていうと、新しい供託所に営業保証金移してくださいねっていうふうに請求するんです。
あくまでもこれ請求先っていうのは変更前、現在の供託所なんですね。この点を注意してください。変更後の供託所に請求するわけではないので、この点は注意しましょう。で、問3ですね。地区計画の区域のうち、地区整備計画が定められている区域内において、建築物の建築等の行為を行った者は、一定の行為を除き、当該行為の完了した日から30日以内に、行為の種類、場所等を市町村長に届け出なければならない、丸か×かという問題です。答えはこれ、誤りですね。行為を完了した日から30日以内ではありません。今回の問題は、行為が行った後に届け出することになっています。この点が誤りなんですね。届け出が必要なのは、行為に着手する日の30日前までなんですよ。事前に届け出が必要なのであって、行為が終わった後では遅いって話なんですね。また注意していただきたいのは、届け出先が都道府県知事ではないということ、市町村長であるということですね。あと許可は不要だと、届け出でいいんだという、この2点は頭に入れておきましょう。で、地区計画についてはポイントを抑えられたら、これ得点できる部分なんですね。すごく得点源になる部分なんで、個別指導ではポイントをまとめて解説しているので、効率よく一気に学習できます。で、問1でも、お伝えをした、仏上大院の解説動画については、こちらの真ん中の動画、ご覧いただければと思います。こちらの動画で意識すべきことを、ぜひご確認ください。デトスの小野でした。